きますか。マイクあげます。マイクあげますね。はい。はい。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。豊からキリストへの時間です。これから1時間、また皆さんと共に、イエスキリストが私たちにどのように関わっているかということを分かりやすく、まあ、私たちのこのユンタクからね、受け入れてくれたら感謝ですと思って喋りまくります。よろしくお願いします。金城米子です。はい、ゲスト。永遠のゲスト。水曜の皆さん、去年ちょっと脳梗塞で倒れて半年間、休んでおりましたけど、ようやく、復帰して今日は運転してここまで来ました。キリオ出版のゴヤです。どうぞよろしくお願いします。ゴヤ博光さんはね、おう脳という人に病気かかったんだよね。うん、おう脳梗塞。でもすごい奇跡よね。回復が早かったね。はい、はい、帰ってきたウルトラマンじゃなくてゴヤ博光でした。はい、はい、高橋幸子です。今日からまたよろしくお願いいたします。はい、相棒の高橋隆之です。よろしくお願いいたします。よろしく。ゲストは3名ですね。で。ミキサー、あ、はい、ミキサーの林泉です。よろしくお願いします。はい、泉ちゃんありがとうございます。はい、今日が最後だってね。今日、あ、でも来週も、ね、はい、来週は最後だ、はい、ね、私たちとは今日は最後です、ね、あ、そうなんです、そうなんです、ね、寂しいよね。はい、ね、またね、機会があったら一緒にやりたいなと思うんですけど、まあ土曜日に変わりますから ね、 ね、7月から。あ、そうです、その、ね、あのお知らせも、7月7月からですね、私たちは、土曜日になりますね。7月の4日土曜日がスタートで、午前11時からの放送になります。はい、ですから皆さん、またその11時に時間を合わせて聞いてくださったら感謝します。はい、そうですね、土曜日も時間は11時、あ、11時か、うん、ちょうどその前とかも結構福音番組が続くんですよね。うん、そうそうそうですね。はい、うん、ですから、まあ、11時って決めたのは、まあ、一人どうしても月1回ゲスト出演を希望している方がいて、その方の仕事の時間の都合です。そうなんですね。まあ、頑張って、ね、一緒に伝道活動したいっていう人を断るわけでいかんしね。そういうわけですので、よろしくお願いします。はい、ということで今日は、今日はね、はい、私ここ3、4日ずっとこのアガペの愛、うんうん、それについてずっと考えてるんですけど、はい、私たちクリスチャンはアガペの愛がどういうものかっていうのをよく、まあ、知ってますよね。うん、知っていて愛を受けて今生かされているということも自然の中で受け入れてね、うんうん、それ感謝できるんだけど、一般の人の愛っていうのと、うん、どうもズレがあるのよね。うん、そのズレのところでちょっと私、まあ、実を言うとうちの息子なんですけど、うん、ちょっと確執がありまして、うん、うん、それで、あ、これはもうラジオで放送した方がいいな、聞いてるしと思って、うんうんうん、そう、ということなんで。そうなんです ね。じゃあ今日はアガペの愛について語っていきたいと思います。はい、はい、うん、ではここで1曲お届けしたいと思います。はい、はい、今日はですね、今日の1曲目グローリアで一粒の麦。
7枚出てくる紫の合図を送り出しますと、ね、うん、道から引っ張り出すか、うん、どっちか行動があるでしょうって言ったの、うん、そしたら、あ、あるよって、だけどあんたは体が動けるからできるよねって、うん、目も利く、足も利く、うん、ところがね、タケ、弟、来ますね、タケがそれ見たってね、タケがそれできるって言ったら、うん、できるわけないだろうって言われてさ、うん、だから、教会のクリスチャンたちは、うん、みんなそういう状態の人たちが多いのよって、うん、タケは見えるハンディキャップだから、そのみんなが初めから許してくれるし、うん、でも他の人たちは健康だから、うん、すぐ裁きに入るわけよねって、うん、そういうところは分かってないんだよって言ったんですよ。だからそれを分かるのには時間がかかると、うん、私も時間がかかって初めてそういうことを受け入れることができた、うん、みんな関係と一緒なんだと思ったらみんなを許せるようになったんだよって言ったら、うん、うちの息子がすごい落ち込んでたわけよ、うん、じゃあ自分も今まで何だったの、うん、自分のこの思い込み、激しいこの感じを、それ何だったのかって、うん、だから教会来なさいって言ったんですよ、うん、教会に来て神様のお手伝いしたらって、うん、それより神様は導いてるのよって言ったんですよね、うん、それをずっと頑張って考え込んでたよ。ね、そう、家族じゃないからね。そう。天国に行ったらね、うん、全部パリディワールドいいかもしれないけどね、地上での生活の場合は、教会は素晴らしいっていうのはラジオでも言わないといけないけども、うん、またそういう細かいところをまた言えないさね。うん、それを言っちゃおしまいだよ。また牧師から叱られるからさ。だから賢く知恵を持った方がいらっしゃってクリスチャンは分かるけどね、そういう話してもね、本当にはね、じゃあ教会行ったら大変だねって思って逆の方の人もいるかもしれない、うん、そこはまた上手さも、うん、それさながいてね、うん、そして本当共同体の、うん、使徒教会の最初の初代教会みたいな感じだったらね、うん、すごいこうね、うん、思い描くのはすごい、みんな仲良くやってるって感じがするけどね、あのみんな仲良くなかったんだよね、うん、コメントも来てますよ、読めます牧坂さん、牧坂さんからコメント来てるので、ね、コメント来てる、始まったら読みます、今すごいですよ、9人見てますね、追加しでラジオ聴いてる以外で、ね、こんなにいっぱい、うん、とってもね、割と元気出てきてるよね、え、そうですね、うん、県内の方が聞いてるとそうですね、多いみたいですね、多いですね、県外からわざわざ会いに来る人もいるのよ、うん、それを今あるね、彼にも何か電話があったらしくてね、あ、あれはやだ、大きさです、大きさです、大きさです、電話があったら、電話があったら、電話があメールも来てるので、はい、始まったら読みます、はい、また読んでね、はいはい、これ結構長いですね、9分ぐらいある、うん、いや、なんで途中で切りますかと思って、うん、徐々に小さくしようと、そうですか、まあ、そうですね、
てさ、救急、呼吸器科に行くのさ、あったらね、朝早く行くから、うん、もう、なんか、水に溜まり合わせてるようにするから、ちょっとぐらい遅れて待っててな。はい、わかりました。マシーンに入りました。はい、今日はね、ちょっとあの今日6月22日、はい、今日は私の一番あの末っ子の誕生日なんですよね。うん、で、31歳になりました。嫁が、ね、5歳までって言われてた子でしたけど、まあ、神様の守りの中で31歳を迎えることができたので本当感謝ですけどね。で、昨日はだから日曜日にしかみんな集まれないということで、お誕生会をしたんですけれども、その誕生会の席ですごくこの愛について思わされたので、うーん、ちょっとその話もしたいなと思って、うん、まあ、うちの一番下の子っていうのは障害を持っていて、自分で、ね、コントロール受精もできないし何もすることができない、そういう子だなんだけれども、まあ、こういう子に対しての神様の愛がどういうものなのか、またなんでそういう子が、ターケが信仰の世界に入っても癒されないのかとか、まあ、いろんな話がちょこちょこってね、もう出たんだけど、でその中で、私が、私たちはね、この地上での命やこの地上でのものやいろんな形、いろんなものに私たちはこだわらない、もうクリスチャンになったらそういうことには全然こだわらなくなるんだよっていう話をしたのよね。だからクリスチャンはある意味で喜んで殉教もできるんだよっていうことを話をしながら、そしたらこの体が不自由な子ってかわいそうって言ったわけで、神様はかわいそうしないのって言ったから、神様と霊が一番深くつながってるのはこういう人たちなんだよって、ね、そうですよね、自分の弱さを知ってるからね。だからいつも弱さを知ってる、痛みもあるその人たちに神様が憐れみを持たないということはないわけよね、うん、だけどその障害を持った人たちがなぜこの地上でいるかということは、それは健常な人たちの、傲慢、それから感謝を知らない心で、そういったもの、そういう人たちの、軌道修正ですか、軌道修正っていうの、うん、それをするためであって、またその人たちが救いの道に入るためって、うちの孫が言ったのよ、うん、救いに入るために
あの、この子たちが置かれているって、ご障害者が置かれている病気の人がいるんだよねって言うから、私が、うん、どういう意味、洗礼の話って言ったら、違うって、うん、それは違う、そういう人たちに憐れみの心を持って、その人たちに手を、助けの手を差し伸べることができた時に、神様はその人たちを救いの道に導いてくれるんだよねって、うん、憐れみのない人は神様嫌いだよって、13歳の子がそう言ったのよ、うん、私びっくりしてね、もうお前偉いって言ったのよ、うん、そしたら、何も偉くない、聖書に書いてあるもんって言うわけ、ええってまたね、うちの大きい、もう40歳になる息子が、聖書ってそんなこと教えるのかって言ったら、この孫たちが、おじさん教会行った方がいいよ、そしたら本当の愛が何か分かるよ、うん、うん、そしてね、そしたらね、マミちゃんね、うん、そしたら何でもどんなことでもね、忍耐するし、うん、そして自分がなぜここの地上に置かれてるかも分かるし、うん、目的もはっきり持てるし、人生辛くても楽しいこといっぱいあるよっていうわけ、うん、そうして喜んで生きられるよ、うん、教会行ってねって話になったのよ、うん、なんかさ、この誕生がよ、誕生会がよ、なんか教会になったような気がしてね、うん、うん、あ、神様はちょっとしたことからいろんなことを私たちに、そうだね、悟りを与える、チャンスを与える、あ、素晴らしい神様だねって、すごくとてもそれを思わされましたね、うん、そういう経験ってあるんじゃない、ご親さんもあるんじゃない、今度病気して、いっぱいありますよ、はい、どうぞ、あの、結局、うん、なんていうか、さっきあのアガペの愛っていうね、うん、話されましたけど、うん、要するに神の愛と人間の愛っていうのがね、うん、いかに違うかっていうのはね、やっぱりいつもあの条件付きで愛っていうのを求めている人にとってはね、このやっぱりアガペの愛っていうのはなかなかわからない、伝わらないっていうかね、だと思うんですよね。要するに本当に憐れみなんですよね、あのこの人のために何かをやってあげたいっていうね、だからそれはちょうど恋人みたいな、そういう愛じゃないですか、あの全部要するにこの人から何かをやってもらいたいからやってるんじゃなくて、この人の喜ぶのを見たいがゆえにね、あのやってるっていうかね、だから神の愛っていうのはまさに親の愛で、子供から何かを奪い取ろうっていうあれでもなくてね、やっぱり子供が喜んでる姿を見て自分が喜ぶっていうかね、その愛っていうのはなかなか分からないと思います。でも今回も病気して本当分かったよね、倒れて初めて、はい、私も本当すごいよね、そうなんですよ、うん、やっぱり無条件、今まではやっぱり条件付きの愛でね、うん、まあ、特に商売人はみんなそうですよね、うん、何かをやるってことは見返しを、なんか見返りが何かあるのを必ず求めてるわけですよね、夫婦でもそうよ、はいはい、夫婦でも寂しいからそばにいろ、はい、自分がいてほしいからいろ、どれが欲しいわけよ、ね、要するに男の人はね、ある意味でね、自分の言うこと、自分の思い通りになる奥さんが喜びなんだよね、そう、うん、でもクリスチャンは違うよね、うん、クリスチャンはまず相手のことを先に優先するよね、うんうん、そこがまた違うんだよね、うん、泉ちゃんさっきほらいい話してたじゃない、あー、ね、ニュースですか、そうニュースのね、あ、うん、はいはいはい、先週ですよね、先週にアメリカのどこでしたっけね、ちょっと、うん、はい、詳細はあれなんですけれども、歴史あるね、黒人教会でね、銃撃事件がありまして、はい、9人ぐらいの人がね、一緒に聖書の勉強をしてた中で、1時間ぐらい経った時に白人の男の子がいきなり銃で乱射して、一人はなんかそれを見せるために殺さなかったらしいんですよね、うんうん、でその事件があった時に裁判まで行く審問があって、うんうん、で遺族の方はその審問をビデオでこうテレビで見ながら裁判員の人とこう話しながらこうやってたみたいなんですけれども、その中でこの犯人がこういう状況でやりましたとか、どんどんこう喋っていく中で、遺族の方々がそれでも神様はあなたのことを愛してるから、私たちは本当に
辛いけど許しますって、許すことを選びますっていうのを、一人じゃなくてそこにいた結構な人数の遺族の人々がそういうふうに許しを宣言したんですよね。でそしたらその加害者の男の子も ありがとうございますっていう一言言ったという記事が出てて、私これ見た時にこれこそ神様の愛だなと思って、聖書では許さなきゃいけないっていうなんかそういうのはないんですけど、ただ神様はあなたが人を許したら私もあなたのことを許しますっていう聖書の箇所があって、まあね、その殺人とかまではいかなくても私たちもいろいろ罪を犯していろいろ神様の前に正しくないことをしててもそれでも神様は神様のところに行った時に許してくれるっていう愛がその犯人に伝わったかなと思ってちょっと考えさせられましたね。そうですね、うん、私がドンクリの時だったはず、その時も事件があってね、アメリカで、牧師の息子が殺されたのよね、教会の前で射殺、その時にその息子を抱きながらその牧師が天を仰いで主よ許しますって、私たちは犯人を許しますって言って、そして自分の息子の霊、彼の霊を見て委ねますっていうことを言った時に、何言ってるのと思ったわけ私、許せるかと私の方が怒ったわけよね、許せない、絶対許せないって言ったけど、でも許しますって言って涙の中でこう叫んだ時の様子はずっと頭の中に残ってるのよね。でその時にクリスチャンって何だろう、キリストって何だろうってずっと心の中になりましたね。でもね、なるほどね、でもね、でもね、本当にね、そういうことも通しながらなんだけど、神様が私に、クリスチャンとして の生き方、それを実在の人たちで見せてくれていたっていうことが分かったのが、もう自分がクリスチャンになった時、洗礼を受けた時なんですけど、その前にもうち下の子が生まれてから子を取り巻くサポーターたちが全員クリスチャンだったんですよ。だけど私クリスチャンで全然わからないし、そして私はユタ伝道を一生懸命彼女たちにしていたし、自分の神様はね、それを一生懸命伝えていたけれども、その人たちはもうニコって笑って、で何も言わない、黙っていて、で黙って親切にするわけよね、親切にすることをやめなかったんですよ、ずっと。でそれでまあね、私たちが息子と洗礼を受けた時に、まあその人たちに知らせたいなと思って連絡を取ったら、全員がクリスチャンだったということが分かって、へえと思ったんだけど、あの時になんであんなに親切にできたんですかってまた聞いたの。そしたら、親切に悪ことをしてはならない、それは神様の御心ですというわけ、親切をすることに飽きたらいかんって、条件つけたらいかんって、そうなのって言って、もうすごい心がもうその時に踊りましたね。私もじゃあそのクリスチャンたちの仲間に入れたんだって。でこの人たちは絶対人を否定しなかったのよ、私が何を言おうが何をしようがね、もうニコって笑うだけで、そして私がそのお店から出ていくでしょ、私作業所してたから、そこから出ていくとすぐみんなで手つないで祈ってたって、彼女のために祈りましょうって、すごいよね、すごいですね、忍耐だよね。でもね、その忍耐、10年間の彼女たちの忍耐を私見てきていて、またお医者さんもいたし、看護師さんたちもいたし、素晴らしいこの有名な先生もいたから、お医者さんで本当5本の指に入るっていうお医者さんがうちの息子を手術してくれたんでね、でその先生もクリスチャンだったということを聞いた時に、もう本当にね、初めから神様は全てを計画していたんだねって、そうだね、でその先生がよ、私は私の神様に祈りますって、この手術の時に、お母さんは自分の神様に祈ってくださいねって、で絶対否定しないわけ、そして手術が終わってもそう言ってくれたのよ、私は私の神に感謝しました、
お母さんも自分の神様に感謝してくださいねって、うん、普通クリスチャン私だったら言わないよ、私だったら、うん、お前の神様偶像だって、うん、すぐ言っちゃうよ。でもあの真摯な態度にさ、うん、私ものすごく心打たれて、うん、私もそういう本当に後々までずっとその人の心にあの花を咲かせることができるような、うん、そういうようなクリスチャンになりたいなって、うん、ずっとその思いがありますね。素晴らしいよね、クリスチャンってね。ね、幸子さんは何かありました？私は洗礼受けて、うん、自分に大変いいと思った頃です。洗礼のそのお披露ね、十字架をずっと見上げてたらですね、この十字架の間から赤ちゃん、それがね、いっぱい生まれてきて、それその時に嬉しくて嬉しくて涙がいっぱい出たんですよね。その時のこの言葉が今でも忘れません。霊の子供だよね。そうです。幸子さん子供いないもんね。はい、だから霊の子供はたくさんいるよって備えてるよって神様からのこれ啓示だったんで ね、 ね。だから頑張ろうね。はい。赤ちゃんたくさん産もうね。はい。霊の子供これからいっぱいいくらでも産めるし。ね。ねえ、サポーターも頑張ってよ。そうですね。お隣のサポーター。いやまあ今日はなんていうんですか、アガペって聞いたんでね。うん、アガペっていうのはまあ。僕らではね、ちょっと考えられないようなレベルなんでね、なんとも言えないんですけどね、理解しがたいところもあるし、洗礼受ければ僕なんて単細胞ですから、もっと楽に、ね、なれると思ってたんですよね。動機はちょっと不純ですけど何が楽に洗礼受ければさ、うん、仕事も何もかも、はいはい、順調に行くとしか思ってないですから ね、 ね神様が用いる人、うん、すぐにこの人絶対ちゃんと用いようと思う人はね、うん、訓練が来ますよ。いやこれまず試練が来る、試練は ね、刈り取りなんですよ、うん、試練が刈り取りとして来るわけ。そうですね。で、それに忍耐したときに、うん、今度は訓練が始まる、うん、訓練は神様の兵隊としての訓練、うん、だから量を神様くれるからさ、だから、うん、ちょっと甘かったなと思ってでも悔いはないでしょ、考えがね、うん、でも時間が経つにつれて、うん、もう感謝でしょ。で今日はまあ一応アガペの愛ということで、うん、昔本読んでて、聞いた言葉がありましてですね、うんうん、ある夫婦の中に子供がいて、うんうん、その子供を同級生みたいなわらび木にね、殺されてしまって、うん、でそしてどうしたかというと、その子を訴えるんではなくて、はい、その子を養子に入れる、うん、びっくりしましたね。そのまさかよと、ね、普通考えられんですよ。考えられない、考えたくもない。私は絶対許すかこの野郎と思うぐらいのことをされたのに、許せないですね普通はね。結局アガペって言われたらもうレベルが違うっていうのは、そこその子がね、例えば裁判を受けてで刑務所入って、まあ、死刑となりましょう、そしたらそういう子はどこに行くかということを牧師が知ってるわけですね、うん、知ってるがために養子に入れた、うん、ということなんですよね、はい、本当はね、はいはい、で普通の方がねこれできるか言ったらちょっと難しいね、難しいね、これ聞かされた時にさすがにこれがアガペのレベルっていうんですか、うん、多分その辺だろうなと思います、うん、普通の人間ではちょっと考え難いことですから、うん、そこまでの僕愛情というのは今はもう全くないです僕はですよ、そこまではもう行くレベルではないです。ただ本当のアガペの愛というのはもうそのレベルを超えているのかもしれないし、私たちを作ってこうやって見てる親父さんといいますか、神ね、イエス・キリストという方、救い主の聖霊様、やっぱりちょっと
僕らでは考え得ることができないんでね、うん、ただもうちょっとこう僕は単細胞なんで割とストレートにね言ってもらった方がいいなと思ってね、今あの、うん、見るときは祈りのときはそうしてます、うんうん、あの分からんからこうしてくれ、僕は分からないから教会に行ってるんですよね、はい、本当は、うん、だから具体的にこう何かが昔はあった時もありました、うん、あんまりもはっきり言われたからびっくりして今未だにあの教会に行ってますけどね、普通はそういうのがないと行くような人間ではないんですよね、大体タイプとしたらね、だからその辺は あったっていう掲示があったといえばあったということですね。で普段の方はあの教会に関わるといったらなんかいろんな教会が今あるんで、あの迷うところもたくさんあると思います。そう、ね、だから第三者から見ると教会というのはみんな同じように見えてしまって、どこ行っても一緒やと、そういう方の話の方が多いんですね。でも実際は違います、うんね、自分が行くところがあります、ね、自分の会うところがあるので ね、だから会うところを行って、はい、まあ、そこに落ち着いたらいいと思いますね。そうね、で私はだからあまり教会は紹介しない、うん、一応伝道はするけれども、うん、教会はあなたが、ね、車がない人はもう歩いて行ける距離、うん、そして自分が探して歩きなさいって言うんですよね、うん、自分がまず教会入ってみて自分に合うか合わないかは自分で決めてねって、うん、大切なことはつながることだから、でイエス様につながることが大切だから、自分が行きやすい教会に行きなさい、でも十字架はちゃんと語るところに行くんだよって、うん、そしてあの私も5年間は牧師のメッセージをずっと録音してずっと聖書と紹介して、うん、聖書的に語ってるかということを自分でずっとこう吟味してきたから、うん、だから自分が伝道する相手にもそれは言ってますね、うん、メッセージをまず録音して聞いて、私1週間ずっと聞きっぱなしだったから、うん、牧師のメッセージを、うん、でだから聞いてあのここはおかしい、うん、ここは分からないというところをちゃんとチェック入れて、うん、それをまた聖書と紹介して、うん、また先生に聞いてねって、そうして成長することを神様はすごい喜んでるよって言って、うん、そういうふうに言って教えるんだけど、自分がやってきたことをね、うん、でも本当にあの神様に近づきたいと思ったらやっぱり熱心さ必要よね、はい、ね、熱心であることは必要ですよ ね、うん、やっぱり問いただすって言ったらすぐ返事は来ないですから、うん、ね、あっと言ったらうっと言ってくれれば助かるんだけど、うん、それなかなかないもんですから、あの分かりにくいといえば分かりにくいんですけどね、だから分かりやすく来る人もいます。だから人は様々なんで、一人来る人の口を借りて来る人、うん、いいことも悪いことも大体、ただこんだけの人数が何で必要か言うたらそんな感じになってるみたいですね、うんうん、人の口を借りていいことも言われるし、うん、悪いことも言われるし、まあいろんなこう今変な事件が多いですけど、だからまあどうなるふうになるのかは知りませんけど、それを悪いことを神様のせいにしたりとか、まあそういうのはもう全然ね、まあ少し関わってもらえれば分かりやすくなると思います、うん、まずはもう、うん、忍耐することよね。そうですね、うん、まずもう本当に聖書を一番最初に教えるのは忍耐よね、うん、そうですね、その忍耐が本当に幸せになるということが分かるし、でも神様の砕きっていうのがあるよね、砕かれることね、痛いよね、もう痛くてね逃げたくなるけれどもなぜか知らないけど、またそれが感謝に変わるんだよね。そうですね、多分そうだと思います。そして分かってくるんだよね、自分の愚かさっていうの、自分の不足が本当にしみじみつくづく分かって、もう神様感謝します、ありがとうございますの世界よね。こういうことが一般の人たちが経験すれば戦争も起こらないしね、争うこと起こらないんだよね、いつもそれ思うね。仕事も自分のね、人間の愚かさっていうかね、人はやっぱり自分がこう考えてるから
相手もそう考えてるだろうっていう感じで大体やってきますよね、うん、そうそう自分と同じ目で見るからね。そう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 、だからそうではないものがね、うん、あるっていう、その神が実際いて、うん、本当にあの無条件の愛でね、その人が本当にあの喜んで生きれる、希望を持って生きれるね、そういう目で見ておる実際その方がいるっていうのを分かった時にね、やっぱりあれじゃないですかね、神の愛に目覚めて、うん、方向性がもう180度、うん、ガラッと変わっていくんじゃないですか、うん、変わらない限りなかなか人はその神の愛っていうのを、ね、知ることは難しいんじゃないですか ね、うん、ね、うん、でもあの皆さんに本当に聞いてもらいたいのは、神様が私たちに計画していることは平安と将来と希望だよね、はい、じゃね、はい、だからそれが一番分かってほしい、はい、だから今どんなに辛くてもどんなに悲しくても苦しくてもね、もう憎ったらしい人がいても殺したいぐらいの人がいても、やっぱりあなたには平安と将来と希望が準備されてるんだよということを分かってほしいね、はい、そしてね、本当にみんなが平安でいられるようにということをとっても思いますね。そうですね、うん、嫌いな人いる、憎ったらしい人いる、いるないよね、クリスチャンだからいるって言ったらおかしくなるよ今許しの話してるのでも許せるよそれでも許せる、許せるようじゃないよ、許したようでしょ、許せる、許したようでしょ、許しました。でも生きてる間は許しましたよ、どうしてもあの、この世では損か得かが先ですから ね、 そうそうね、どうしてもね損か得があるんで、うん、まあ、そればっかりは言えないんですけど、まあでもその先があるということを今僕らは、うん、永遠があるから、神様もいつも、ね、ね、永遠をもう心を与えたっていうさ、うん、で私たちはあの許せるのよ、正直言って、はい、本当に絶対許せないだろうなと思うようなことも許せるから不思議よね、うん、ね、本当ね、泉ちゃんに聞いてるんだけど、はいそうですね、うん、そうですね、ことやるということはたくさんありますけどね、うん、いや最初はさ許せないと思うときあるよ、うん、あるけれども、うん、でもねずっと考えてくるとあ許さなくちゃいけないなと自分の心に自然にさせて、自然にね許します、許しますって言ってしまうの最後にね、これが出てきますわ、うん、かるわかる、うん、私はいつもこれがたくさん出てくる、聖書の中にね、人は人によって研がれるってあるんだよね、はい、夫婦はねお互いで研ぐのよ、研ぎ合いしてる、うん、それわかる。でうち前はね、以前はノンクリスチャンの時にはまあ私はずっと離婚して一人で子供をずっと育ててきてるけど、あ、まあ、今はあの離婚しても何十年もなる、まあ、旦那、元旦那を世話してるけれども、彼はもう外にあんまり出られない状態なんで、私が行かないとコミュニケーションが取れる人がいなくて、それで私の顔を見るともう開口一番すぐ悪口が言うのよね、バカ野郎とか死ねこの野郎とかごちゃごちゃ言うわけで、私は誰に向かって言ってるのかねって言ったら本人は私の顔を見ないで言ってるわけよね。だから私はもうすぐ分かるわけ、これがこの人の寂しさなんだな、うん、でこの人はこういうことでしかコミュニケーション取れない人なんだなって、だからもう自分はそう思ってるから、あの旦那があの死に食われって悪口死ねってこの野郎っていう時には、私すいませんまだ自我にはちゃんと死ねていませんっていうのよ、今努力中ですって、努力しています、自我に死ぬことを努力していますからごめんねって言ったら黙るわけよ、うんうん、だからもうあのうるさいって言われたら私はあの大丈夫よ大丈夫よ、あの神様はうるさいって言ってないからねって言ったらお前は朝から晩まで神神神それしか頭の中ないのかって言ったら、あの私はまた旦那に言うのよ、今ねだからあのどういう手紙をあなたに書こうかねって、どんな神がいいかねって今考え中って言ったら、お前の脳みそやっぱりおかしいって言って、あと笑い出すのよ、うん、笑うのよあのカムチさんが、カムチさんって笑わない人がね、話をしていくうちに笑ってくるわけ、そして昨日も最後に
機嫌が良くなって上機嫌になって、うん、であの、まあ、ちょっと種明かしをするけど、祝いの席には自分は行きたくないから行かんから、お前たちだけ行けって、行かないってもうガンとして断って、食事会にね、息子の誕生日ので、私が一言言ったのよ。本当は一番 あなたに来てほしいけどねって、タッキーもそう思ってるよきっとって言いながら、私たちだけで最初行きました、うん、行ったとその時のエンジンかけっぱなしだったから、車の鍵のこと頭にない、うん、でもレストランに着いてエンジン切りました。そしたら窓が閉まってないから、エンジンかけないと閉まらないから、エンジンかけようしたらかからない、うん、えと思って気がついた。鍵を玄関に置いてきたと、うん、それでああなるほどと思って、で私がこの旦那にね電話を入れたら、旦那は着信の名前を見て電話に出ないだろうっていうのも予想してたから、息子に頼んだのよ、うん、電話してちょうだいあなたがって言ったら、なんでお子あげればいいさって言ったら、いやこれも神様の計画だからあんたがしなさいって言ったら、で息子が電話したら取って、鍵がないからもう困ってるからお願いだからタクシー乗ってきてって、うん、お母がそう頼んでるよって言ったら、玄関のどこどこにあるはずだからねって言ったら、分かったって言ってタクシーで来てくれたのよね。で来てくれた時に、私はもう食事注文して置いてあるから、もう来る時間やからって、そして入ってきたら、本当にありがとうね、もう感謝してるよありがとう、神様は弟に一番お祝いを一緒にしてほしかったんだねって、探検のためにお祝いしてほしかったのは弟だったんだよねって言ったら、もう上機嫌になってさ、たけ誕生日おめでとう、お前いくつになったかって言ってさ、弟と一緒に長生きしようねって言って言い始めたわけよ。でその時にうちの息子は、あの少し考えてみて、考えたみたいな息子たちはね、あ神様っていうのはこういうふうにしてから人を動かすんだねって、ねえ、うんうん、誰が鍵忘れると思う、本当本当、ねえ、うちいつもあの玄関から出るときは鍵は持ってるかって気にするタイプなのよ、うん、でもねエンジンかけたときは、あの息子が車の中に鍵置いてあったからかかったわけさ、で息子を車椅子の息子を乗せてね、で自分はまた家に入るときに、あの鍵と荷物を一緒に持って行って家に行って、で玄関の放り投げたわけよね。だからエンジンはかかったままで、そのままあのレストランに行った、で着いたらエンジン切りました、でも窓が開いてる、あ閉めようと思ったら閉まできない、そこで気づいた。その時に思った、神様って冗談好きだねと思って、イエス様ってすごいねって、一人もねやっぱり心塞いでこうね、置いとくことはしないわけよ、ね、あれいじけてたわけよ、そうそうそう、うちの旦那は いじけていた、すごくそれわかる、うんうん、だけれどもあのこうやってまた祝いの席に呼んでね、そうやってまた家族がみんながね、全部が揃う、そう全部が揃ってね、全部でこうして喜ぶ、うん、そういうことをさせて、だから自分すごいって神様すごいと思ったんだよね、うん、いいことだ ね、うん、だからどんなことからでも神様はあの介入してくる、うん、ね、分かってたのよ、そう私が鍵忘れたら旦那を呼び出すしかないと、で私は時間を見計らってそろそろ着くから食事を出してっていうのが頭にあったから、うん、好きなものを注文して置いてあったわけよね、はあ、アーメンだね、うんうん、そしたらこれ誰のかって言うから、うん、いや弟のよ、ちゃんと頼んで、もう時間合わせて頼んだったよって言ったら、そうか、座っていいのかって言うから、もちろんあんたが主人公って言ったんですよ、ね、あんたが主人公、そう親分なのにって言ったら、もう喜んで、でうちの息子が、お母は嘘つきかなって言ったから、嘘つきじゃない、神の知恵って言うんだよ、うん、ね、そうですよ、ね、そうだね、結構こういう経験あるよね、あります、あります、うん、ね、ちょっと詰まるよね、ね、うん、ごちそうさまでした。じゃあここら辺で一回 CM に入りたいと思います、はいはい、56分。
はい、この時間は豊からキリストへをお届けしています。ここでコメントとメールを紹介していきたいと思います。コメント来てますね。脇坂さんから来てます。ありがとうございます。あ、小屋さんだ、よかったよかった、回復してよかったです、涙が出てきます、本当によかったですって来てますね。はい、小屋さん回復してよかったって脇坂さんありがとうございますもう完全に回復しました。よかったです。今ねまだ聞いてくれてると思うのでね、はいはい、ただ届いたと思います。それからもう一つメールが来ています。は、ヨネコさんに宛てたメールなんですけど、ヨネコさんが今ちょっと出ちゃってますねどうしましょうちょっとね今ヨネコさんずっと喘息がね辛くて、ここ1ヶ月ぐらいですね、ちょっとクーラーがやっぱり暑くなって、うん、つけ始めたら辛いみたいだったんですけど、先週からちょっとずつね回復してきて、そうみたいですね。今ちょっと落ち着いたらかなさんのメール紹介していきたいと思いますね。これそうかなまだね、はい、今来てま、来てくれました。ヨネコさんへのメールが来てるので、ヨネコさんがいないとあれかなと思って、大丈夫大丈夫あ、なんかね、はい、ヨネコさん皆さんこんにちは、かなです。 ありがとうございます。かなさんからですね。かなちゃんいつもフェイスでね、はい、うんうん、うん、友達してる。あ、そうなんですね、うんうん、親分は聞き逃しちゃいました。アラームセットしなきゃですね。質問です。精神的な病の方は救われるのでしょうか。そこは個人とイエス様との問題なのでしょうか。声が聞こえる病気がありますよね。そこら辺の微妙なところはやはりイエス様しかわからないのですかね、っていうことで、良いことは神様から、悪いことは悪から来るということを分かっていたらいいですね。まあ、それだけ、はい、うん、だから悪い思いや悪い言葉が入ってきた時は退け、うん、サタン、うん、もうそうやってイエスの御名によって退けサタンって、それでいいです。それとも深く考えないこと、うん、そこにとらわれないこと、うん、それとイエス様のことを思うことで賛美をすることね、うんうんうん、声が聞こえる病気っていうのは統合失調とか、そうそうそう、いろんな、ね、聖書にも結構書かれてますよね、うん、そういう系の。でもイエス様は、うん、そういう人が救われないなんてね書いてない。救われた人いっぱいいるよ、うん、私今22、3名ぐらいいるよ、うん、精神統合失調症で何十年も病院に入ったり入院中の人もいたし、またその人たちに本当に必要なのは愛なんですよ、うん、私はこの人たちに本当に愛されてるっていうこと、一番家族ですけどね、うん、で寄り添うことですね。私精神患ってる人のところには1日おきぐらいの病院にお見舞いに行きます、うん、で行ってそこで賛美を聞かせたり、うん、聖書の話をしたり、で相手の話も一生懸命聞いてあげます、うん、でそうしてるうちに癒されていくんですよね。だからそういう経験をしてる。私暇だから行けるわけさ、仕事してる人、お忙しい人たちは多分そういうことできないと思う。でもそういうことをさせてくれてるのも、私に暇をいっぱい与えてるのもイエス様だからね。だからその暇の時間をとても有効的に使うっていうことができることも神様の恵みだからありがたいと思って、いや実言うと私も本当は15、6年前にもう死んでるんで、死んでるんだよね、海に飛び込んだ時に。だからもうこの今私がここにいるのは私じゃなくてイエス様、うん、イエス様を私は来ていると思ってるから、うん、だからそういう思いで、そういう本当に心を病んでる人たち、病気の人たち、本当にもう大変な、もうお金のことで苦しんでる人たち、そういう人たちを訪問していくのが好きなのよ。うーん、教会に来なさい来なさいじゃなくって、私が動く教会となってその人たちと一緒にいる時間が取れればそれは幸いだと思うし、
教会に生きる人はまたもっともっと祝福よね、うん、だからそういうのにはこだわらないで、ね、やっぱりあのずっとその時間フルタイムで使ってますね、みんなのそうしなさいとは言ってないよ、人それぞれだから、私はできる、私はその思いがあるから、なんです。だからイエス様からたくさんの罪を許されたもの、命を与えられたもの、まあ、肉の命をね、あの海から救われたのは、その命を与えられたものの責任っていうのは大きいと思うわけ。責任と義務は、救われたものとして責任と義務があると思ってるから、どこまでもやっぱりイエス様が十字架にかかるほどに私たちを愛したように、私もできるだけたくさんの人をイエス様が愛したように愛していきたいなって思っているだけ。完全にはできないけど、アーメン、それだけ、ね、そうだよね、今日はですね、盛りだくさんで お送りしてきたんですけれども、はい、小屋さん久しぶりにどうでしたか？小屋さんどう？そうですね、僕もね、ずっともう1年近く、米子さんと一緒にやってね、もうようやく神の愛っていうのがね、人間の我々が考えてあるとは全く違うなっていうのがね、ようやくその違いが分かってきたようなもんでね、これからやっぱりもっともっといろんな体験をしながらね、より理解をね深めたいなと思いますね。特に沖縄やっぱり僕は多いんじゃないかなと思うんですね。やっぱりなんか病気とかね、何か事業がうまくいかなかったりするとね、特にあの沖縄の女性なんかはね、これ何か不足があったっていうんですよ、この何か問題があるっていう、これあの先祖のね、なんか供養がちゃんとやられてないからそうなってるってことで、大体みんな豊かってね、で豊が何を考えてるか全然考えないで、神からの言葉と思ってやってるけどね、実は豊が考えてるのは単なる金だけであってね、この人がどのぐらい金を出すかっていうのだけしか目がいかないのにね、自分のために全部やってるんだなって勘違いしてね、かえって逆の方向に行ってしまうっていうかね、僕はなんかそれが非常に実感としてわかりますね。神の愛と人間の愛っていうのはもう全然違う。この神の愛っていうのはこれは無条件の愛でね、全部自分を投げ打ってでもこの人がねちゃんと喜んでくれるようにね、ちょうど親の愛がそうですよね、子供に対するね、その親の愛が実際この作られたものではなくて本当にそれがあるんだっていうのがね、この僕は1年近く米子さんとこういう番組でね接することによって非常なの実感としてあの分かってきたような感じがしますね。天の父なる神様は私たちの愛が欲しくて、愛を求めてイエス・キリストを十字架にかけたんだからね、だからそのことをね、私たちはもう分かってるから、そうそう、許せる、愛せる、愛するなんだよね、アーメン。あと50秒ぐらいなんですけど、お二人一言。はい、50秒で。私もね、教会行って本当に感謝しております。今までそういう気持ちはねなかったですけど、はい、本当に米子さんのおかげもあります。いやいや、神様のおかげです。最後最後あと30秒しかない、はい、あ、すみません、はい、今日はどうもありがとうございました、はい、まあ長い、まだ今からねもう少し勉強しないといけないところたくさんありますので、教会に離れないようにね、なるべくはついて、そうですね、遅刻しないように、はい、今日は豊からキリストへをお送りしました。来週は録音で放送します、よろしくお願いいたします、ありがとうございます。